負けたやつはあまりの悔しさに走ってって海にダイブしちゃうかもしんないよねっていう。ああ、なんだと行くぞ。勝最初はグーじゃんけんぽい。つ勝つ。やべえ気がしてきた。危ねえ危ねえ危ねえ。最初はグーじゃんけんぽい。あいこでしょ。おい、元木お前悔しくねえのかよ。悔しいよ。負けたんだもん。青春ならばもう一度戦うがよい。なぜ。最初はグーじゃんけんぽい。あいこでしょ。